いですか。あと2日我慢する。あと2日我慢する。どういうことですか。すいません、ちょっといいですか。15日、どういうことですか。すいません、10時からだから。お疲れ様です。なんと、はい、3月15日、はい、あと2日ですけど、すぐ、はい、日曜日、はい、10時より、はい、上杉翔さん初となる生配信が決定しました。こちらはですね、あのオフィシャルの方からもね発表がありました、はいはい、で新しくなりました、うん、上杉翔さんのファンクラブ、はい、サイト、はいはいはい、こちらの方ですけどね、はい、こちらの方からですね、はい、発表がありまして、はい、なんとですね3月15日の22時より上杉翔初となる生配信を行いますということで、はい、こちらの方はですね、まあまだ内容というか別に、まあ生配信とだけ出てるので、ライブかもわからないし、おしゃべりかもわからないし、わからないです、内容はね、内容はわからないですけど、とにかく上杉翔さん初となる生配信を行いますということがね発表されました、はいはいはい、これ楽しみですよね、はいはい、まあご存知の通り、コロナウイルスの影響で、まあ、ライブも延期になったりとかですね、うん、まあいろいろもう今世間を賑わしてますけど、そんな中でですね、はい、もうあと2日ですけど、はい、生配信が、はいはいはい、ということでね、はい、こちらどういった内容になるのか、まあ楽しみでね、しかも、配信時刻はね、まあ、10時頃、まあ、22時頃から終了時間は未定となってますから、はいはい、1分で終わるかもわからんし、3時間やるかもわからんし、ね、これはわかりません、はい、ただとにかく10時頃から生配信があるということでね、もうこれねぜひお時間のある方はね、もう見てほしいというのでね、はいはい、であとはもうこちらのねこのファンサイト、はい、まだの方はね、はい、もうこれを機にねぜひこう加入していただいて、はい、この生配信をね見ていただきたいというふうに思ってね、もう僕もちょっと楽しみということでね、ちょっとこちらの方をお伝えしたくて、今急いでちょっと動画の方をね撮らせていただきました、はい、ということで、あと2日楽しみに待ちましょう。お疲れ様でした。